今日はホラーな雰囲気を曲に与える3種類のスタイルを解説していくよ。日本ではホラーといえば夏の怪談だけど、海外だとホラーといえばハロウィンだね。どっちにしても季節外れなんだけど、まあ冬にホラーをやってもいいじゃない。ところでホラーの雰囲気といっても思い浮かぶ曲調はいくつかあるよね。まずはコミカルな感じの曲調、怖さと楽しさが混ざったハロウィンの雰囲気。次に静かで不気味な空気感が漂う日本の怪談の雰囲気に近い曲調。最後に怪物に襲われるようなパニックホラー。緊迫感のある曲調もホラーと言えるね。今回はこの3種類のホラーの曲調、それぞれの代表的なスタイルを解説するよ。今日解説するスタイルはハロウィン、ホラーアンビエント、ホラーコア。それぞれのスタイルがどんな曲調か、まずは実例を聞いてみてね。取り付いたお化けが出る者たち大群で取り付いた。3種類のホラー系のスタイル、それぞれの違いを聞き比べてもらったよ。ハロウィンはコミカル系のホラー、怖さと軽快さを曲に伝える効果があるよ。独特の雰囲気で面白い曲調になるけど、軽快さが強く出ると怖さが消える欠点がある。ハロウィンは頭文字大文字必須だよ。小文字だと効果は出ないから注意してね。ホラーアンビエントは環境音楽系ホラー、不気味な感じの持続する音が特徴的だよ。環境音楽系ホラーのジャンルは一般的にはダークアンビエントと呼ぶんだけど、ホラーアンビエントの方がより怖かったからダークよりもホラーの方を推奨するよ。ホラーコアは緊迫系のホラー、ラップのジャンルだからラップ要素もあるよ。緊迫系のホラーは激しい曲調になる。でも激しすぎて怖さが消えることもあるね。パニックホラーの終盤がバトルになって全然怖くなくなってしまうのと似てるかな。それじゃ次は他のスタイルと混ぜてホラー感がどう変化するか見てみようか。混ぜるスタイルはレゲエ、ショパン、グライムにしたよ。お化けが出るよこんな時間に、散らばる洗濯物たち大なんで取り付いた。お化けが出るよこんな時間に、散らばる洗濯物たちタイムで取り付いた。お化けが出るこんな時間に、散らばる洗濯物たち沼い組んで照りついた。
で取り付いたお化けが出るよこんな時間に散らばる洗濯物たち大群で取り付いたお化けが出るよこんな時間に散らばる洗濯物たち大群で取り付いたお化けが出るよこんな時間に散らばる洗濯物たち誰でどれ取り付いたお化けが出るよこんな時間に散らばる洗濯物たち誰で取り付けたお化けが出るよこんな時間に散らばる洗濯物たち大群で取り付いた3種類のホラー系のスタイルを他の曲に混ぜた時の変化を聞いてもらったよ。ホラー系スタイルを使う時は歌をどうするかの対策が必要になるね。歌があるだけでもホラー感は薄れるけど、スノの歌は不協和音を強く消す効果がある。ホラーの雰囲気を作る不協和音が消えると、暗い曲、哀愁系の曲と同じになっちゃうよ。対策としては歌を入れずインストにするか、ラップみたいに音程のない歌を入れるか、あるいは歌部分をホラー化するのは諦めて、感想だけホラーならいいかと割り切るか、いろいろな方法があると思うから、好みに応じて使い分けてみてね。それじゃ、またね。